フラーのおしゃれな巻き方参戦。1ニラの巻き。ダメダメ脳みその中からやめろバカとはめくも割れてダリンベイビーダリン半端なくラブときらめき浮き出したフィロソフィー死ぬほどかい不安ですかい何が性にフェルクライバブマクランシン気づけば2番ループ巻き。生まれた君がねやたらとしんどい声はつらいバラバラなる頭でこの身体けど脈から I love you が吹き出て一体どうしようこの想いをどうしよう天の奥をザラメが溶けてからになる3ポット巻き。